ほら、あんたいいでしょ、知ってるわよ。あんた。イメージ壊れてたらやめて。ほらほら、出ちゃった出ちゃった。でも、なんかさ、それもまあさ、ほら、かわいそうだなとも思った。
しか食べないのかな、やっぱこんだけ動かないと。おっ、怖いわ、なんかうちらが動けって言うから。でも立って動いてくれてる方がいいね。でもやっぱりあれだね。でかいよね。顔もそう。難しいな、この考察としてさ、パークジャンプ。でもそう、すごいね、サービス。普通動かないでしょ、これ。あれ、魚さっき見てきたりする。ワンとか。
美味しそう。喉気になるけど